ヘブンリーヘリもう誰も追いかけてきてないよな。ああもう大丈夫だ。足疲れた。僕もう一歩も動きたくない。ファウタ、あなた気は確かですか？渋谷の駅前で突然マスクとメガネを外すだなんて。ん？だって今日朝早かったろ。なんか元気出なくてさ、子猫ちゃんにパワーもらおっかなって。はあ？んな理由かよ。こっちはがっつり体力削られたっての。いや最高だったな。俺らの正体に気づいた時の子猫ちゃんたちの黄色い悲鳴、ゾクゾクしたわ。ファウタ、集まってきた子全員にハグしてたよね。ファンサはアイドルの仕事の一つだろ。ま、俺はハグ以上も大歓迎なんだけど。あー、やめろやめろ。ファンに手を出したのバレたら大炎上。いや、燃えすぎて一面焼け野原だろうね。なんでちょっと楽しそうなんだよ。僕、ファウタに過度なファンサはお控えくださいって注意しただけなのに。ああ、嘘泣きやめろ。握手やサインはバレてしまった以上致し方ありません。ですがミカ、あなたは一人一人との握手の時間が長すぎます。何をペラペラとおしゃべりしているんです。駅からここに来るまで40分かかったぞ。天国について教えていた。天国について？最近よく尋ねられる。天国に興味を持つ人間が増えることはとてもいいことだ。それファンがただミカミカと話したいだけじゃないの？あんまり天国のこと話すの禁止な。そこから俺らの正体がバレるかもしんねえし。天国について知りたい人間には誠実に対応したい。俺もスキンシップ求めるファンには誠実にトロットロに対応したい。あなたたち、今日がどれほど大事な日か分かってるんですか？ああ、これからセラフィライトのトモさんに会う。その通り。もし遅刻なんてして機嫌を損ねたらどうするつもりなんですか？ガブ、なんか随分気合入ってるじゃん。当たり前でしょう。こんな機会めったにありません。そうだよな、アイドル業界の大先輩だし、きっとたくさん勉強に。はあ、え？ルーシュ、あなたはリーダーのくせに何を生ぬるいことを言ってるんです。皆さん、私たちがアイドルをやっている理由をお忘れですか？それはもちろん、ファンの人に笑顔になってもらうため。皆に天国の素晴らしさを伝えるためだ。俺様という史上最高の幸福を G ポイントを獲得し天国に帰るためです。ああ、じゃありません。今回のこの企画は G ポイント大量ゲットの大チャンスなんです。人間なんかにこびへつらうなどヘドが出ますが、背に腹は変えられません。ヘドって？現時点で人間界のトップアイドルであるセラフィライトに近づき、好感度を上げ彼らに取り入る、それが今回の最大の目的です。てかさ、向こうって俺らの人気にあやかりたいんじゃね？ああ、確かにそれはありそう。フレッシュで今一番勢いがあるのは僕たちだからね。それはありえますね。え？向こうも私たちを利用しようとしてきているのですから、こちらもそうしましょう。骨の髄まで利用し尽くしてやりますよ。お前ら自己評価高いな。で、ここってどこなの？俺らすごい適当に走ってきちゃったけど。打ち合わせまであと10分ですよ。ルーシュが案内してくれるんですよね？ああ、ちょっと待て、今確認するから。あ、何それ？何って、事務所までの地図だよ。忘れないように家でミカに書いてもらったんだ。ルーシュ、あなたまだスマホの一つも扱えないんですか？だって難しいだろあれ。なんかアプリとかどれがどれだか分かんなくなっちまうし、紙の方が分かりやすいんだよ。こっちがコンビニだから。ルーシュ、コンビニはあっちにもあるぞ。本当だ。どのコンビニ曲がるんだ？絶対スマホの方が早いだろう。ルーシュに任せようとしたのが失敗でしたね。
早くしないと遅刻するぞ。あー、もう焦らせんなよ。僕が最新スマホで調べてあげましょう。どれどれ。お、超近いじゃん。この裏道抜ければすぐ着くって。お、マジか。ありがとうジェリー、行こうぜ。ルーシュには早くスマホの使い方を覚えてもらわないといけませんね。俺、覚えられるかな。ジェリーは最近協力的だな。とてもよく頑張ってる。そう。じゃあミカミカ、ご褒美にアイス買ってくれる？具体的に好みを言ってくれればすぐにでも買ってこよう。へー、ラッキー。たかが道案内で調子に乗っちゃって。何？じゃあファウタが調べればよかったんじゃない？喧嘩はやめやめ。ほら、大通りに出たぞ。セラフィライトの事務所はインセントビルというビルらしいです。アプリだとこの辺って出てるけど、インセントビル、インセントビル、おっと、ここだ。で、ここでっか。はタワーかよ。なんかでかすぎて周囲から浮きまくりなんですけど。ああ、俺たちが住んでるマンションの倍は余裕でありそうだな。随分と虚栄心が満たされそうな高さですね。見上げると首が痛くなる。本当にここにセラフィライトの事務所があんの？いやでもインセントビルって書いてあるし。いや、念のためもう一回住所確認する？やっぱ自信ないんじゃん。いやいや、ここで合ってるから。ジェリーのスマホ GPS 狂ってるんじゃない？合ってるし、ほらホームページに書いてあるでしょ。事務所所在地インセントビル60階。60階？おそらく最上階でしょうね。なんかよく見ると入り口のところ警備員5人くらいいるんだけど。セキュリティは万全だな。ラウンジの奥カフェもあるぞ。プールの更衣室はこちらって。中にプールもあんの？いいなあ、僕ここがいい。ここに住みたい。やめておいた方がいい。また部屋が狭くなる。なんかガチ超金持ちビルって感じでやべえな。やべえ？トモさん。そのやべえは褒め言葉と捉えていいのか？もちろんガチ褒めの意味です。あ、お疲れ様です。お疲れ様です。ほら挨拶。お疲れ様です。本日はお世話になります。歩いてきたんだな。てっきりタクシーで来るのかと思ってたよ。さあ入ってくれ。超金持ちビルへようこそ。おお、なにこの部屋。窓でかっ、天井高っ。ジェリー、声が大きい。ここ本当に会議室？少し増築すれば天国にも帰れるかもしれない高さだ。飲み物を持ってくる。リクエストはあるか？カフェのフラペチーノ全員コーヒーで。コーヒー5つだな。わかった。うん、皆さん、ここからはいつもの珍妙かつ自己中心的な言動は慎んでください。ガブだって十分珍妙だと思うけど。いいですか。人間を信頼させ油断させるにはまずは立ち居振る舞いから。今日来たのは社会科見学ではなくビジネスのお話をするためですから。いいですね？はい。いいですね？はい。よろしい。トモさんのことは調べてまいりました。セラフィライトのトモ、メンバーでありこの個人事務所の社長です。身長185センチ、デビュー当初からラップを担当しています。ラッパーとしての実力もさることながらプロデュース能力にも長けていて音楽業界からの信頼も厚い人物です。あ、それ俺も SNS で見たぞ。トモさんがプロデュースした曲ってみんなバカ売れしてるんだよな。その通り。セラフィライトのシングルの中でも特に爆発的な人気を誇る曲は皆トモさんがプロデュースした楽曲です。へえ、すげえ。ゴシップなど一切ないクリーンなイメージのある人物で、バラエティ番組では司会業もこなしています。
確かにちょっと堅物ちゃんな感じだよね。僕絶対友達になれないタイプ。箸の持ち方とか注意してきそうだし、氷水の結露いちいち布巾で拭きそうだよな。メガネのレンズが汚れたらチッて舌打ちしそう。他人が握ったおにぎり食べられなそう。毎朝白いハンカチにアイロンをかけていそうだ。わかる。何盛り上がってんだよお前ら。とにかく几帳面で細かく神経質なタイプの人間であることには間違いありません。そういうタイプにはとにかく礼儀正しく子犬のように忠誠心を見せる。忠誠心で何でも分かりましたとかありがとうございますとか言ってればいいんじゃない。分かりました、ありがとうございます、よし分かった。いいですね、いつものような下品なやり取りは禁止ですからね。無駄なことは喋らないように。分かった、無駄なことは喋らないようにしよう。ミカミカはいつもできてるんじゃない？ファウタ、あなたはかなり心配です。予行練習をしましょう。あ？ルーシュ、あなたはトモさん役を。俺？ちゃんとインテリっぽくね。インテリ。はい、ルーシュ、どうぞ。いや、ファウタ君。おお、いいじゃん、いい感じ。おお、そうか。ファウタ君、こんにちは。元気にしているかい？何やるの？こんにちは。挨拶はきちんと。こんにちは。君はいつもどんなアイドル活動をしているんだい？メガネ食い。インテリ履き違えてますね。それはもちろん、子猫ちゃんたちとドロッドロに溶けて混ざり合って。はい、ダメです。なんでよ。センシティブです。もっとクリーンな受け答えを。クリーンな受け答え？トロットロなどの擬音以外で自分の思考を伝えられるように訓練してください。うわ、めんどくさ。あなた個人の感情はどうでもいい、やるんです。俺お花摘みに行ってきます。あ、ちょっと待ちなさい。同行しよう。僕も。じゃあ念のためみんなで行っておくか。ほらガブ、行くぞ。なんで私も行くんですか。こういうのは行ける時に行っとくもんだろ。ほら。ねえ、ここさっきも通らなかった？このバカでかい謎の絵画、さっきも見たんですけど。完全に戻ってきている。もしや俺たち迷子？迷子じゃね。迷子だ。迷子ですね。広すぎる。俺たちはただトイレから戻りたいだけなのに。だからトイレじゃないって、お花畑。うん？なんか声しない？誰かが話をしている。この会社の人間のようですね。よかった、会議室までの道聞いてみようぜ。むしろ今決断しないとダメ。あれ、トモとラカスじゃねえの？何か揉めているようだ。あの二人何話して？俺はファブエルに全く魅力を感じない。チャンネル登録、高評価、ツイッターのフォローしていただけますよね。